こんにちは。あれ今日はロブロの動画じゃないんだな。まあたまにはいいと思って。そうなんだな。で、今回は効果音ラボの使い方を説明していきます。効果音ラボってなんだ？大まかに説明するんだけど、効果音ラボっていうのは、たくさんの効果音を配布しているサイトだよ。そうなんだ。じゃあ早速使い方を教えてくれなんだぜ。わかったよ。まず一番上に出てくる、このサイトに入って、入ったら、上に戦闘とか効果音の種類があるから、何を使いたいかで変わるけど、今回は戦闘の効果音をダウンロードしていくよ。たくさん出てきたな。この画面になったら、たくさんの効果音があるから、使いたい効果音を選んで、ダウンロードしていくよ。どんな効果音か聞きたいなら、ここを押そう。そしたら効果音が聞けるよ。ダウンロードの方法を教えてくれ。で、ダウンロード方法は、ここの DL ってところを押してダウンロードするよ。で、ダウンロード完了したら終わりだよ。そうなのか。まあ今回は動画終わるわ。それよりこの背景何？Come on, yes, okay, come on. Oh, yes, come on. What?